佐竹義雄佐竹義雄は、明治時代の家族。佐竹義隆の次男。聖母は、大塚氏佐竹宗家33代当主。釈位は爵、公爵幼名、小丸。姉妹に政、雅子こ、監視がいる。郷は、舟畜。妻は、祖師。子女は、佐竹義し春。佐竹義行佐竹義道佐竹義勝。佐竹義信良子。静子。 松平忠宏。明治5年10月14日、義兄、佐竹義州の養子となる。明治11年1月、五位を与えられる。その後、十二位まで上る。明治14年12月、父、義高の着子となる。明治15年、学習院初等学科に入学する。明治17年12月、父、義高の死去により、家督を相続する。 明治25年6月、二25歳に多式属院公爵議員に就任。公爵であることから死亡するまで在職した。同年、久保田城の公園が秋田県へ移管された際に、千秋公園と名付けた。明治30年に創立された秋田県育英会の総裁に就任した。田沢疎水事業にも尽力した。大正4年2月21日に12位に助せられ。 翌日に没した。加徳は吉春が継いだ。ありがとうございます。